トンネルのようなトンネルが見える。これですね、これ緑道ですよ。ございました。素晴らしい。ああ、ものすごいよ。能勢の道はいいね。すごいね。ちょっとね、大阪のことは思えんね。やってきました。メス入りました。違うかなと思っただけなんですよ。一本頭見たいんですよ。出てますもんね。5、6台あったんですよ。神戸やら8ナンバーと頭見てへんからね。だから覚えてないかな。メス来ました。残念な方ですよ。あれがよく見ると東海で入るんですけど、ねそうやけど、今日は卵帰ってるはずなんやけど、帰ってないんですかね。餌持ってきてませんか？いや、危ないです。割ってますよ。見て。足元ね。入りました。オス入りました。左の上へ飛びました。こっち行った。メス帰ってきた。飛んだ。メスが帰るんですね。あとそれもこれでないとあかんのちゃう。いや、じゃなくても撮れます。森の方で。だから僕もカメラ買ってもこれは持って歩こうと思って。やっぱこれ全然違います。全然ちゃうんですね。それだけ。ここしかないというヒナの見える場所にみんな集まってなんとか写真が撮れてみんなで喜び合いました。現地で会った
見ず知らずの者同士が仲良くなった瞬間です。今ね、こうしてね、撮ってるんですよ。まっすぐのね、上の方なんですけど、今ちょっと、こうなってますからね。あの上にいるんですよ、この中に。中ですよ。そしてこうなって、ここにいるんですね。いましたね。ほらほら。